卵ふわふわ、エッグヤザーの無敵テレビ。どうもこんばんは、エッグヤザー軍団です。ということで本日はこちらの、お菓子の種屋さんにやってまいりました、はい、このお菓子の種屋さん、見てわかる通りレトロゲームがたくさんありますなんかね、最近なんか YouTube で見たんだよな俺、レトロゲーム、こういうレトロゲームをなんかゲーム実況とかやってる人見たんだよ。いやいやいや、いいでしょ、いいでしょ。どっかで見たよね、ニューカマーでいましたね。そうそうそうあのいじめられっ子とかに人気のやつ。いや、やめろ、やめてください、そういうこと言う。ということで今日はこれをね、10円玉いっぱい用意したんで、はい、この10円玉で勝負かけたいと思います。いいぞ。あ、ちょっと待って、お前ら2人邪魔だな。あ、確かに忘れてた、はい、何ラッキーみたいな顔してる2人じゃんけんしようか。じゃん、じゃんけん、最初はグー、じゃんけんぽい、あいこでしょ。いやそれはおかしいだろ、おかしいだろ別にさ、そんな喜んでさ、喜ぶのはいいけど、挑発する必要ないよな。な、とりあえず、かけろよ。いきますよ、はい、まずはこれからいこう、はい、これからこれとこれって一緒、似てるけどちょっと違うんじゃない？ あ、一緒か。一緒ですかね。一緒か、はい、色が一緒。じゃあ青いきます、はい、行きますよ、はい、近づいて、あれあれ落ちちゃった。ああ、いいんだ。ここ、これこれでまずどこまで行くの、ここに行くのじゃないですか。いや、もういいよ、よくわかんない。もう終わり、もう終わった、終わってないか。エンジントラブルになっちゃうからここまで行かなきゃいけないんだ。次はここから行くぞ、はい、あ、でも、あ、やべ、あ、終わってない。あ、まだ生きてる。どこ行きゃいいの今度は静岡インター、静岡インター行くぞ、静岡ホーム行くぞ。え、そこまで行けんのこれ。おお、行けるんじゃないですかこれ。終わった何言ってんの。ちょっと待って、これ分かんないやり方が。まあまあ、そうですよね。じゃあこっちにしよう、次ちょっとキャッチボール行こう。キャッチボールはこっち分かりやすい。キャッチボール、じゃあミカエル行く。はい、ここ10円入れんの。そうですね、そうだよな、はい。あ、来た来た来た、ここだ、キャッチボール。まずはスタートで、スタートで、ここ行っちゃダメなんだよ。アウトになったら終わり。1に行くんだ、1に。これ分かりやすいね、1とか書いてあるから、ここに行くんだ、こう行ってこう行くんだ、だから勢いつけすぎるとダメだな。了解です、行け。お前、いや今パターじゃねえんだよ1回で終わった。ステージャー行く、どうぞ。私これやったことない。な、そうです、初体験。メイちゃん初体験なの。あ、いったいった、早いな、早いよ。おーおーおー、じゃあ次下かな。で3番でここ行くんだよ。お、メイちゃんすごい、うまい、何この無気力のやり方でこんないけるの。メイちゃんここここここ、うわ、いったよ、いったよ。で、メイちゃん待って待って、ここに入ったらダメだ、ここに入れるんだよ。で、ここもダメだよ。メイちゃんすごい、あーすごい、ミレちゃんすごくない？無気力、あんな無気力でここまで行く？はい、じゃあ次、次やって、次じゃあオーケストラやるか？はい、オーケストラやる？いや、そうだよな、そうだよな、そうだよな。いやいや、巻いて巻いて巻いてんじゃん。おー、いった、危ない危ない。え、ミカエルはもうここまでも行かなかったんだっけ？あ、一発アウト、一発アウト、最悪だよ、ダメじゃないですか。ダメだよな、おい、そう変わらない。俺も行ってみるわ。行くよ。あれ、あ、はい、で、ここだろ、で、ここだろ、ここだからもう勢いなくちゃいいんだよ、まだ。勢いちょっとなくし気味に行った方がいいよね、こうやって。で、次はここでしょ。勢いつけすぎるとここ行っちゃうから、ゆっくりやった方がいいんだよ。ほらほらほら、ちょろいよ、こんな。で、ここで、ここだろ、あ、ここ危ないのかうら、やった。おー、え、こう勢いつけて行ってもいいんだな、コマだから。ほら、行った、行くぞ、行くぞ、マジで。お、はい、ああ、きついっすね、これは。地元なら割ってたな、これ理由が分かんない。ちょっともう一回やっていい、はい、悔しすぎるんだけど。これ、できるまでやろう。できたとしても20円ぐらいしか出てこないんだろ。でも出てくるんですか、これ。20円分ぐらいもらえるんだよ。もうコツ掴んじゃったよ、コツ掴んじゃった。あ、危ねえ、怖い。もうコツ掴んじゃった、ほら。お、コツ掴んじゃった、ほら。まあまあ最後行くぞ。まあここですよね、今ここに落ちたよな、はい、もうちょっと強めか。ジュワー、あ、なんか
勝ててきた。かっこいい。ガム。ガムだよ。オーケストラガム食べろ。え、ガムだ。ガムじゃない。ガムですか。こんなところで出てくるって。お前。何でしょろうとしてんだよ。お前の番じゃない。本当にガムなのかなと思ったんです。ということで20円ゲットしました。やったー。いくら使ったよ。俺が4、1、10、20、30円使った。はい、60円ですよ。60円使って20円。割に合わない。ということで、はい、今回はこのね、20円当てたということで。でも、このコツ掴んだから、多分量産できるよ、ね。錬金術だよ。もう完璧にできるから。あ、でもこれ現金にはならないんだよ。20円分使えるだけだから錬金術じゃないだからということで種屋さん第1弾でした。ちょまだこっちにあるんで、はい、数稼ぎのために第2弾登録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 よろしく。ガム美味しかった？何がガムですか？だってガムだと食べたじゃん一回で、おろうとする切れて折ろうとしてる。最低だよお前。本当にガムだと思ったかどうかは、まあ、皆さんで想像にお任せします。っていうことでしょうか。